iPad の文字を大きくしたり小さくしたりしたい場合は、設定でテキストのサイズを調整できます。早速やってみましょう。まず設定を開いて、アクセシビリティをタップ。画面表示とテキストサイズをタップして、さらに大きな文字をタップ。さらに大きな文字のスイッチをタップしてオンにすると、テキストサイズの調整範囲が広がります。ではスライダーを使ってサイズを調整しましょう。ダイナミックタイプ機能に対応しているアプリでは、ここで指定したサイズでテキストが表示されます。大きく、小さく、ちょうどいいサイズ。